ああ、わかりました。すると、私と四葉さんのペアはアリスさんと組むことになりますか？アリスと一緒なら、私は別に。私も異議なしよ。黄色の扉に入ればいいのね。ということは、わしとディオとクオークは水色の扉ということになるな。やれやれ、老いぼれが一人にちびっこが一人とは先が思いやられるぜ。お前さんが一番の足手まといにならないといいがの。なんだと？カラードドア閉鎖まで残り10秒です。9、8、7。とにかく急ぎましょう。3、2、1、0。カラードドア閉鎖。表のドア見なかったのか？ラウンジだよ。埃はさほど積もっていませんし、そうかもしれませんね。さあな。扉は部屋に4つありますね。入ってきた扉に左右の扉、それから奥の扉だな。左右の扉は分厚い鉄板に覆われていて開きそうもないが。通ってきた通路に脇道のようなものはなかったし、この部屋のどこかに AB ルームとやらのカードキーがあるのかもしれない。
Thank you.
通路の向こうから誰か来るぞ。それからリオさんとクオーク君と天明寺さんもいますね。すぐそこで会ったのよ、ばったりと。運命的な再会ってやつじゃなさそうだが。シグマ、さっきのマップもう一度見せてもらえないか。そのマップ、医務室にあったものと同じですね。あ、それだったら僕たちも見つけたよ、キャビンで。どうやら情報交換をする必要がありそうじゃな。待て、そこのエレベーターを調べてからでも遅くはあるまい。